レイチェル・カーソン、センス・オブ・ワンダー。子供たちの世界はいつも生き生きとして新鮮で美しく、驚きと感激に満ち溢れています。残念なことに、私たちの多くは大人になる前に澄み切った洞察力や美しいもの、畏敬すべきものへの直感力を鈍らせ、ある時は全く失ってしまいます。もしも私が全ての子供の成長を見守る善良な妖精に話しかける力を持っているとしたら、世界中の子供に生涯消えることのないセンスオブワンダー、神秘さや不思議さに目を見張る感性を授けてほしいと頼むでしょう。この感性はやがて大人になるとやってくる倦怠と幻滅、私たちが自然という力の源泉から遠ざかること、つまらない人工的なものに夢中になることなどに対する変わらぬ解毒剤になるのです。妖精の力に頼らないで、生まれつき備わっている子どものセンスオブワンダーをいつも新鮮に保ち続けるためには、私たちが住んでいる世界の喜び、感激、神秘などを子どもと一緒に再発見し、感動を分かち合ってくれる大人が少なくとも一人そばにいる必要があります。多くの親は熱心で繊細な子どもの好奇心に触れるたびに、さまざまな生き物たちが住む複雑な自然界について自分が何も知らないことに気がつき、しばしばどうしてよいかわからなくなります。そして自分の子供に自然のことを教えるなんてどうしたらできるというのでしょう。私はそこにいる鳥の名前すら知らないのに、と嘆きの声を上げるのです。私は子供にとってもどのようにして子供を教育すべきか頭を悩ませている親にとっても、知ることは感じることの半分も重要ではないと固く信じています。子供たちが出会う事実の一つ一つがやがて知識や知恵を生み出す種子だとしたら、さまざまな情緒や豊かな感性はこの種子を育む肥沃な土壌です。幼い子供時代はこの土壌を耕す時です。美しいものを美しいと感じる感覚、新しいものや未知なものに触れた時の感激、思いやり、哀れみ、惨憺や感情などのさまざまな形の感情がひとたび呼び覚まされると、次はその対象となるものについてもっとよく知りたいと思うようになります。そのようにして見つけ出した知識はしっかりと身につきます。消化する能力がまだ備わっていない子どもに、事実を鵜呑みにさせるよりも、むしろ子供が知りたがっているような道を切り開いてやることの方がどんなに大切であるか分かりません。もしあなた自身は自然への知識をほんの少ししか持っていないと感じていたとしても、親としてたくさんのことを子供にしてやることができます。例えば子供と一緒に空を見上げてみましょう。そこには夜明けや黄昏の美しさがあり、流れる雲、夜空に瞬く星があります。子供と一緒に
風の音を聞くこともできます。それが森を吹き渡るゴーゴーという声であろうと、家の庇やアパートの角でヒューヒューという風のコーラスであろうと、そうした音に耳を傾けているうちに、あなたの心は不思議に解き放っていくことでしょう。雨の日には外に出て、雨に顔を打たせながら、海から空、そして地上へと姿を変えていく、ひとしずくの水の長い旅路に思いを巡らせることもできるでしょう。あなたが都会で暮らしているとしても、公園やゴルフ場などであの不思議な鳥の渡りを見て、季節の移ろいを感じることもできるのです。さらに台所の窓辺の小さな植木鉢にまかれた一粒の種子さえも、芽を出し成長していく植物の神秘について子供と一緒にじっくり考える機会を与えてくれるでしょう。子供と一緒に自然を探検するということは、周りにあるすべてのものに対するあなた自身の感受性に磨きをかけるということです。それはしばらく使っていなかった感覚の回路を開くこと、つまりあなたの目、耳、鼻、指先の使い方をもう一度学び直すことになるのです。私たちの多くは周りの世界のほとんどを視覚を通して認識しています。しかし目にはしていながら、本当には見ていないことも多いのです。見過ごしていた美しさに目を開く一つの方法は、自分自身に問いかけてみることです。もしこれが今までに一度も見たことがなかったものだとしたら、もしこれを二度と再び見ることができないとしたらと、このような思いが強烈に私の心を捉えたある夏の夜のことを忘れられません。月のない晴れた夜でした。私は友達と二人で岬に出かけて行きました。そこは湾に突き出していて、周りはほとんど海に囲まれていたので、まるで小さな島にいるようでした。遥か遠くの水平線が宇宙を縁取っています。私たちは寝転んで、何百万という星が暗い夜空にきらめいているのを見上げていました。夜の静まを通して湾の入り口の向こうの岩礁にあるブイの音が聞こえてきます。遠くの海岸にいる誰かの話し声が一言二言澄んだ空気を渡って運ばれてきました。別荘の日が二つ三つ見えます。その他には人間の生活を思わせるものは何もなく、ただ友達と私と無数の星たちだけでした。私はかつてその夜ほど美しい星空を見たことがありませんでした。空を横切って流れる白いもやのような天の川、キラキラと輝きながらくっきりと見える星座の形、水平線近くに燃えるように瞬く惑星、流れ星が一つ二つ地球の大気圏に飛び込んで燃え尽きました。私はその時、もしこの眺めが一世紀に一回か、あるいは人間の一生のうちにたった一回しか見られないものだとしたら、この小さな岬は
見物人で溢れてしまうだろうと考えていました。けれども実際には同じような光景は毎年何十回も見ることができます。そしてそこに住む人々は頭上の美しさを気にも留めません。見ようと思えばほとんど毎晩見ることができるために、おそらくは一度も見ることがないのです。たとえたった一つの星の名前すら知らなくても、子供たちと一緒に宇宙の果てしない広さの中に心を解き放ち漂わせるといった体験を共有することはできます。そして子供と一緒に宇宙の美しさに酔いながら、今見ているものが持つ意味に思いを巡らし驚嘆することもできるのです。レイチェル・カーソン、センス・オブ・ワンダー。